この城そのものをちょっと見てみましょう。全体から言うとですね、機械と家と兵器がですね、合体した感じですね。その上に民家が並んでるんですけども、例えば、これ前から見ると完全に兵器なんですよ。後ろから見ると案外工場でありますと。巨大なですね、蒸気機関のですね、エンジン、歯車、ボイラー、煙突がずっと並んでて、前から見ると兵器、後ろから見ると工場っていうですね、ところが横から見るとですね、割と家が見えてしまう隙だらけっていうことですよね。で、これはですね、この城を作ったハウルの無意識が投影されてるからなんですね。まず巨大な大砲で武装しているアピールですね。で、この上にですね、そびえ立つ一番高いところにある塔ですね。この塔はですね、ドイツのですね、監視塔なんですよ。つまり、ハウルは病的に警戒心が強いっていうことがわかると思います。で、これ全体が動くのはここにでっかい蒸気機関が後ろにあるんですけども、蒸気機関そのもので動いてるんではないんですよね。火の悪魔カルシファーの力で動いてると。で、カルシファーの火力でボイラーを沸かして歯車を動かすイメージなんですけども、これもやっぱハウルの無意識がこの形を決めちゃってる。だから蒸気機関だから煙突がいっぱい必要だろうとハウルが思い込んだので、こんな煙突がいっぱいついてるわけですね。だからラストのですね、空飛ぶ城っていうのは、さっきも話したようにですね、ソフィーはそういう思い込みに縛られてないんで、煙突が2本に減ってるんですね。減ってると、それでも全然平気なんですよ。ハウルではなくて、この空を飛ぶ城はですね、ソフィーが作ったからですね、パワーが上がったのに効率が良くなって煙突が減ったことを表現しています。でも、部屋とか家がこんなまとまりなくて下にぶら下がるようについてるのはですね、掃除ができないハウルが次々と新しい部屋を作っちゃってるからなんですよ。多分最初はこのでっかい屋敷みたいなのだけで良かったんですよ。ところがこれを片付けなくてゴミ屋敷になってしまったので、ゴミを片付けずに次の建物を作るんですね。で、そこもまたゴミがいっぱいになったから次の建物を作って建物を作って建物を作ってやってて、ついにはもうどうしようもなくなってきた。ソフィーが来る頃には家中がもうこれハウルの動く城ではなくてハウルの動くゴミ屋敷なんですよね。それぐらい汚かったですね。そういうですね、ほとんどが使えないですね、使われていない家だったっていうのがですね、実情です。